はいどうも、なおちんです。さあ今日もオクトパストラベラー2やっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。さあ今日もタイムアタックの続きやっていきたいと思います。今1時間32分、となっております。まずはですね、オーシュットの魔物を取りに行こうか。あれを取ると、まあ、大体の敵は倒せるようになるので、まずはオーシュットの魔物を取りに行きましょう。最初に装備取った方が良かったかな。まあまあいいや、まあ、とりあえず一番奥の石をまず取りに行ってからだな。石ゲットですね。これで仲間にしやすくなりましたね。 OK、 ちょっと仲間やられちゃったので一度戻ります。最悪だわ、出てきたけども不意打ちだ。もう、まあ、しょうがない。うわっ大丈夫、生き返らせながら、やっていきましょう。もう狙い撃ちでなんとかならないか。 OK、 でここでよし OK で、アイテムで、お久しぶりだな。これでいけるよね。よし、いや、いけるはず。一応 BP パスは入れとこうか。完璧でしょう。よし、いけた、いけた。 OK、 OK、 これでだいぶやりやすくなるぞ。最強の魔物、とりあえず序盤最強の魔物ゲットです。ここクオーツロッドですね、取りに行きましょう。クオーツロッドあればテメノスが結構強くなる。よし、クオーツロッドゲットです。もうないよね。クロックバンク到着。ここでセフィラムスピアだったっけ、槍があるよね。よし、出てくるな、出てくんなよ。よし、槍ゲット。ここの装備は重要ですよね。取っていきましょう。はい、呪われた鎧。ついでにもう少し装備を取りましょうか。あと、ここの剣と、短剣と盾、取りましょう。神秘の短剣ね。ちょっと錆びた装備取って、ウェポンマスター解放しましょうか。よし、OK。錆びた杖、OK です。防御力重要ですよね。太陽門。グラベル到着。いけるかな。オーシュ、強さ6か。まあまあまあ、呪われた鎧装備してるんで、ダメージはそんなに受けないと思うんだよね。うわ、結構きつい。カンストするでしょ。倒せないんかい、マジか。倒せないの。ちょっと待って、敵の HP あとどんぐらい。あー、半分以上はいけてるな。そうか、ならばちょっとアイテムを使うか。確か破滅の儀式石があったよね。頼む。よっしゃ、いけた。よっしゃ、 OK。 これでウェポンマスターだ。よし、まあまだ装備品はそんなに持ってないんだけども、ウェポンマスターゲットですね。光がかなり強くなる。それでは今ね、2時間21分、3時間まであと40分ほどありますね。レベル上げをやってみようか。いけるかな。多分いけるとは思う。いけるでしょ。倒せない。あ、倒せる。いけるわ、いける。レベル上げます。お金が10万貯まりました。では船をちょっと取りに行きますね。ではこいつでいいや。うん、20% 割引できるので、そいつを使って買いましょうか。ちょっとお金が足りないな。少しアイテムを売って、
なんとかしよう。結構アイテムはあるよね。ここら辺を売ればいけるね。 OK。 それでは船ゲットですね。海上のアイテムを集めていきます。ダブルトマホーク、そしてここで、経験値アップですね。レベルが上げやすくなる。じゃあちょっともう少しパーティー全体のレベル上げをしよう。残り10分、いけるかな。月と太陽倒せるか分かんないけども、ここが倒せたらかなりラッキー。どうだ、いける。ここでレベル上げしよう。はい、それではですね、今、2時間59分、まあ3時間ですね、とりあえず終わりました、レベルが34ですね。で、他のキャラクターはレベル1なので、ちょっとまず次の1時間ぐらいをここ月と太陽の洞窟でレベル上げをしようと思います。で、レベル上げが終わったらば、オーシュットの、ストーリーからクリアしていきます。オーシュットが全部クリアすると、だいぶやりやすくなるんだよね。まずはオーシュットから、そういう感じでやっていきたいと思います。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。